新しい自分。皆さんこんにちは、ようこそ秋田チャンネルへ。そうです、我々はですね、九州は日本一の温泉県、大分県のど真ん中、府内町にあります秋田調理専門学校です。校長の津田剛です。さあですね、うちの学校ではもう調理専門学校ですからね、調理師免許は取るのはもちろんなんですけども、その他のコース、パティシエを目指す生花衛生士、フグ処理士、介護職士3級などなど、他の資格コースもね取ることができるんです。そんな中、今回お伝えしますのは、この夏開校しました食育インストラクター講座にも、その授業を学んだ学生によります食育教室でございます。そうなんです、このね、夏一生懸命頑張った学生たちが授業で学んだことを生かした食育教室を3つのグループに分けてお届けします。ぜひ皆さんの健康に役立てていってもらいたいなと思います。それではまず最初のグループはこちらです。滝田食育劇場の開演です。本日のテーマ、新鮮野菜を見分けよう、調味料を活用しようです。ご家庭で調味料が余って古くなったり、お店で買った食材が傷んでいたらがっかりしたなんてことがありませんか？今日はそんな悩みが解決できる方法をご紹介します。まず新鮮な野菜の見分け方を共有していきたいと思います。夏野菜と定番野菜のご紹介です。まずトウモロコシです。トウモロコシは外皮の緑色が濃く粒が均一で、保存方法は茹でたら粒を芯から外して冷蔵庫か冷凍庫で保存しましょう。2個目はトマトです。ヘタが緑色で全体が固く締まり丸みがあるもの。保存方法はポリ袋に入れて冷蔵庫で保存します。3つ目はナスです。ヘタの切り口が新しく、トゲに触ると痛いぐらい尖っているもの。保存方法は水分が蒸発しやすくすぐしなびてしまうので、ラップに包むかビニール袋に入れ冷暗所で保存しましょう。4個目はきゅうりです。緑色が鮮やかで全体に張りがあり、太さが均一のものが良い。保存方法は水気を拭き取り、ラップに包むかポリ袋に入れ密封しないで冷蔵庫で保管する。まとめ買いした時などは塩漬けや酢漬けなどにしておけば重宝します。5個目は人参です。全体的に色が濃く鮮やかで艶の良いもの。また頭部の切り口を見て中心の直径が小さなものを選びましょう。保存方法は葉がついている場合は切り落として保存する。湿気に弱いのでポリ袋に入れるかラップに包んで冷蔵庫で保存します。最後は大根です。葉は緑色で鮮やかなもの、根は固く締まりきめ細かいものが良いです。保存方法は葉を切り落とし新聞に包んで冷暗所に保存する。使いかけのものは切り口をラップに包んで冷暗所に置くか冷蔵庫に入れて保存しましょう。次に秋の野菜の見分け方を4つ紹介します。まず1つ目に、美味しいかぼちゃの見分け方です。ツヤがなくくすんでいる、ヘタが割れている、ずっしり身が詰まり重たいものです。保存方法はまず買ってきたらすぐに種、綿を取り除き余分な水気を拭き取ります。次に用途に合わせカットし小分けにしてラップで包み保存袋に入れて冷凍すると良いでしょう。2つ目にごぼうです。直径が10円玉くらいのもので、全体的に同じ太さのもの、ひげ根の少ないものを選ぶと良いです。生のまま冷凍保存すると1ヶ月持つと言われています。3つ目に里芋です。表面がほんのりしっとりしたもの、硬くて重いもの、茶色でひび割れてないものが良いでしょう。皮が剥いてあるものは硬くなりやすいため避けると良いかもしれません。最後に椎茸です。肉厚で軸が太く、傘の裏側のひだが綺麗で白いものを選ぶことをお勧めします。冷凍すれば2ヶ月ほど持ちます。ぜひこれらの方法を試してみてください。
続いては余りがちな調味料のレシピを紹介します。1つ目はオイスターソースで鶏の唐揚げのレシピです。材料は鶏もも肉、オイスターソース、醤油、酒、チューブのニンニク、鶏ガラスープの素、片栗粉、揚げ油です。作り方はまず使用する鶏もも肉は余分な油と筋があれば取り除いて食べやすく3センチ台に切ります。次にビニール袋に A の調味料を入れて1の鶏もも肉を入れて揉み込みます。ビニール袋の中の空気を抜いて口を縛って10分程度放置します。その間に揚げ油を170度で熱しておきます。鶏もも肉を10分漬け込んだものに片栗粉を全体に薄くまぶします。最後に揚げ油に鶏肉を入れて4から5分火が通るまでカラッと揚げて完成です。余りがちな調味料のレシピ2つ目はごまドレッシングでサバの味噌煮風です。材料はサバ、ごまドレッシング、酒、水、生姜です。作り方はまず最初にサバの下処理をします。ざるに並べ、お湯を回しかけ、さっと水洗いして血合いなどを落としておきます。続いて皮に×印に切れ目を入れます。鍋に水とドレッシングを入れ、沸騰したら生姜を入れます。最後にサバを入れ、落とし蓋をして中火から弱火にします。時々タレをスプーンなどでかけてあげます。10分ぐらいしたら出来上がりです。今日は余りがちな調味料の中からオイスターソースとごまドレッシングを使ったレシピをご紹介しました。まだまだアイデア次第で新しい発見があると思います。今日のアイデアを参考にしてぜひお家でもいろいろチャレンジしてみてください。いかがだったでしょうか。ぜひ皆さんも食事の面から健康に役立ててください。新しい自分と巡り合うためにここから一緒に踏み出そう。ザイナスアカデミー。